一言で言うと、会津はその武士の精神が今も息づいている。サムライアーティストとして活動しております島口哲郎です。よろしくお願いします。会津藩祖星名正彦をはじめ、会津の歴代藩主をお祭りする羽日神社禰宜の宮沢重次です。よろしくお願いします。一言で言うと、会津、そうです、会津はその武士社会の、まあ、終焉の地であると同時に、その武士の精神が今も息づいている、そういう土地になります。松平容保公がおっしゃった、義に死すとも不義に生きずっていう言葉が今でもよくいろんな場所で言われてますね。はい。会津藩祖星名正彦をお祭りする神社で、一言で言うと、その会津武士道の、義の聖地っていうふうに一言だと表現することができるんじゃないかなと思います。日進館自体はその会津藩の、まあ、教育、いわゆる教育機関で、その当時でも国内最高峰の教育機関で、そこで義の精神はじめ武士道っていうところをこう、心も学びつつ、武士としての鍛錬も行いつつっていう場所だったので、実際に外国の方とか特にいらっしゃった時に、侍に会えると思って、それぐらい思って来られた方が、侍がまあ実際時代も違いますしいないので、そこでがっかりされるところをどうしようっていうところはよく課題として耳にしていました。鶴ヶ城とか日進館とか、その建物自体ではそれぞれこう観光の資源となって生かしてはいたと思うんですけど、そこの根底にあるその武士の精神とか、まあ、そういった根幹のものがこう生かしきれてない。コアな方々っていうのはもう会津に一度来ると、その歴史に触れてくれれば精神性を感じてファンにはなってくださるんですけど、そもそもの絶対数がやはりコロナで、亡くなってしまって、なんとかこの分断されている世の中でもつなぐことができないかなっていうのが僕たちの課題。いろいろその、コンテンツ自体があったんですけど、まあ市とか県がやっているイメージを作る時でも、やはりコンテンツそれぞれがバラバラだったところを、まあ、ツアーというこの価値をつける、機会に恵まれて、一緒にこう普段、徐々にこう近づいていった縁がつながって、一つのそのストーリーにしていきたいなっていうところが始まりでした。初日はそのお城に行ったり、町を観光して、地元のお食事をとってホテルに入られて、で2日目の朝から日進館に行きます。で、今回の流れでいうと、やはり文武両道で、まあ、義を学ぶ侍体験ツアーということですので、一番最初に日進館に行き、まず文ですね、会津の侍が、実際に精神から学んでいったように、日進館でそちらの説明が始まります。まずはどのように、こう侍として、実際リアルの侍として教育を受けていったのかという、まあ、過程を追いかけるような形で、案内をしていただきながら、まずはその学びの部分からですね、このように学んで次にこうなって、でそこに実技が入りまして、午前中に弓道をやります。で実際そこには弓道の先生がいらっしゃって、意味合いとか、例えば方角の意味とか礼の意味とか、そして実際に、弓を射るというところを、体験できるようなことですね。で大事なのは道場なので、学びの前にそのお客様自体にこう雑巾掛けをしていただいて、はい、でここが意外だったんですけれども、結構雑巾掛けがこちらがちょっと遠慮してたんですよね。一往復ぐらいでいいかなと思ったんですけど、なんかもっとちゃんと掃除したいっていうのが後で言われたりとか、雑巾掛けがすごく興味あるのかみたいな感じになったんですけども、まあ、そういうものも取り入れて、実際にその学びに入る前に、そういう、何でしょう、姿勢というものをやるというところから弓道に入り、で食事をとって、座禅をします。はい、精神集中で、そこもしっかりとレクチャーを受けて、精神を統一し無になるという、でこちらもそうですね、もっともっとやりたかったっていうぐらい、実際のやはり体験というのはお客様には刺さるようでした。その動く体験と静かな体験、そして説明、精神性を学ぶということをやります。でいよいよこう日が暮れてきて、落ちかけてきた時に、まあ、一つの板張りの道場でまだ現れてなかった僕らがいまして、でちょっとサプライズ的に、実際に侍のこう演舞を見ると、でそこで気持ちを上げていただいて次の日に備える、
そして、最終日ですね、3日目の朝に、その2日目に大川荘という、芦ノ牧温泉にあるあの素敵なホテルなんですけれども、そちらの方に宿泊していただき、で会津剣技道の、道場が次の日始まります。はい、お客様に実際着付けをしていただいて、精神集中ができた状態で黙想の礼に始まり、礼に終わるんですけれども、実際にその体験というのも、基礎から始まって、これは、僕が海外でもやっていたことなんですけれども、パフォーマンスを見せてわーって盛り上がるっていうところはもちろんありながらも、実際に体験していただく中で基礎から始まって、初めましてのところから90分後にはあの映画スターのようにちょっとこうパフォーマンスができるようになって、でそれをうちの撮影隊が撮影をしてまして、最終的には持って帰っていただくということになるわけですね。で、まあ、道場で実際の武の体験をしていただいて、でも侍はあの前日から学んだようにこう戦うことが目的ではなくて、あの特に今の世なのでつながっていくこと、相手をおもんばかったり距離を測ったり、あの感じられる人間を育成するんだっていうところを最終的に僕の道場で締めまして、で昼食を取り、いよいよここの羽津神社に、向かいます。で会津若松市内からこちらに向かってきて、猪苗代に入って羽津神社で、まずは宮沢さんに改めて会津の歴史、藩祖の星名正幸公からの歴史を、もう一度あのしっかりとご説明いただいて、でこちらに来て、正式参拝をやっていただいて、なかなかこれも体験できることではないと思うんですけれども、ここで正式参拝をした後に、僕らも全員でこのツアーで、関わっていたキャストスタッフでみんなでここからですね10分15分、参道を歩いていきますと、星名公が実際に眠っておられる奥の院がありまして、そちらの方にみんなで一緒に歩いていって、オールキャストスタッフで、全員でまたそこにお参りをして、このツアーが終わるという流れになるんですけれども、実際にその目に見えない義の心というのがテーマで、宮沢さんに締めていただいて、僕らも同じ思いでやってるんですけれども、最後には、現代の侍シティで現代の侍アーティストから、侍のマインドを、羽津神社でこう認定証をもらえるという企画、コーチからいただいている課題も含めてですね、そのオリジナルの自分たちで作った証書と、あとは羽津神社のご神木で作っている木札と、あとは剣技道のこの帯ですね、侍アーティストの帯というものを侍女の巻ということでお渡しして終わるということが一連の、はい、このツアーになります。一番大事なのはやはり地元にある本物のストーリーと、地元に実際住んでらっしゃる方がまさに一番のコンテンツなので、そことのコミュニケーションだけは、その歴史っていう意味だけじゃなく、そのストーリーがこう脱線しないようにしていく工夫っていうのがやっぱり必要だったかなと思うので、コミュニケーションがそういう意味ではすごくうまく取れて、僕自身もすごくやりやすかったですし、来れば来るほど、やればやるほどこうモチベーションが上がっていった、ストーリーがやはり大事だったかなというところで、はい、それはあるからなんですけどね、もうここに本物があるから、こういうあと最後人侍がいないって言われたところに侍として、シンボリックに入るっていうところを、まあこう本気でやってみたという、これからやり続けていこうというところが、はい、あったと思います。まあ、私がその島口さんにこう感じていることとか、まあ、期待していることなんですけど、侍の、会津武士道の技の体現者としてこう見える形でこう可視化してくれてるのがやっぱりこう島口さんだなっていうのは、こうツアーを感じ一緒にこう考えていく中で感じたことでしたね。義とは何かとか、清く明るく正しく直くとは何かっていうことを自分本位じゃなくて、こう他者との関係性に照らし合わせて、じゃあ自分はどういうふうにこう振る舞わなくちゃいけないのかっていうことをこう、ここをスタートにこう考えてほしいというのがやっぱ根底にありました。会津若松市と猪苗代を離れているので、やっぱりなかなかこう連携って今までもなかったんですけど、このツアーをきっかけにそういった連携を強めていくと、この会津エリア全体でよりこう魅力をこう発信できるのかなっていうふうに思いましたので、こう文化が本当につながっていくように、続けていかないと意味がないと思うので、それをやはり続けていけるコンテンツにずっと日々ブラッシュアップしながら、自分たち自身も気づきを喜びとして頑張って
特にあの発信をもうとにかくいっぱいしたいなと思います。